33センチの23センチ。袖が40センチ。ここはちょっとやばいね。なかなかワイルドな止め方ちょっと考えないといけない。この部分はチャッチですね。それと気になるのがこの機材ね。機材はちょっとすごいおもちゃみたいな。それなら十分な大きさだと思う。
よ。30センチの11センチぐらい。足がついてて、これで高さ調整ができると。1、2、3、4、5、8枚。ペグダウンはできないんだ。ペグ打てるやつもあるけど、これはついてない。高さ40センチ。この1枚が15センチ。大きくした感じ。こういうハンドルもついてるけど、50センチの10センチでこんなに違うの。完全にこっちだね。こっちの方が使いやすそう。イメージ的には同じぐらいの大きさじゃないこれ。そうだね、これ大きさ的にはいいかもね。これが近づけられるからね。なかなかいいです。これはこれでちょっとこっちだとちっちゃいかな、やっぱりね。これはちょっと重いよ。ここで重さ書いてくる。重い。鉄のね、骨組み。これも鉄だね。メインに、まあ、
ルミのペグ、軽いです。6本入ってる。これはゴムになってる。これで閉めたら合ってんのかな。高さ72センチのブロックが正方形だな、ここが。この1マスが72センチの正方形ですね。ということはこの左右で144センチ。この張り出しの部分が50センチ。左右に50センチずつね。ランタンハンガーは高さ43。鉄製です。かなりしっかりしてる。まだなんかつけれるんだな、これ。オプションがあるのかな。ここにもなんかつけれるんだよね。